レースゲームを題材にしたほとんどレースをしない動画始まるよ。なぜこんな尖った企画がまかり通ってるんでしょうか。これもひとえに皆様が視聴してくださるおかげ。ありがとうございますやでほんま。さてこれはどうやらリレーパックを開けているようだ。2022年声に出して読みたいランキング1位、スクーデリア・キャメロン・グリッケンハウス。誰が1位と決めたんだ。俺がランキングだ。そんな俺がガンダムだみたいに言われましても、ごちゃごちゃ言ってる間にスターアップしたのだ。やん。やはりリレーパックは最高やで。クズ運の強い味方だね。まあ後でリレーパックが残念な例も紹介します。アガネソン。それでスターアップした理由はあるの？そらもうあれよ。ドンコメやめて。毎度おなじみグランプリですから勝つために星を増やすわけですね。おお。己の無力さを知り最善を尽くす素晴らしい判断力。自分で言ってて悲しくなるな。グランプリが終わりましたわよ。負けてますわよ。ランクの暴力に完全敗北であります。まあイヤフォーですからね。2位になればよかろうなのだ。それじゃあ鍵をいただいていくぜ。何気に鍵の取得率は高いよね。鍵カネックスサルテケンナオコマーク2ケンナオコマーク2ケンナオコマーク2スクーデリア・キャメロン・グリッケンハウスノバー。ちょっと清水明成分が多かったですね。それはモノマネする方だから。この車についてどう思いますか？端的に言ってめちゃめちゃ強いですよね。比較するならデンドロビウムだと思いますが、個人的にはこちらを使いたいと思うぐらいとにかく先行力があります。逃げ切りに特化した車でありましょう。これだけ言っておいてまだ育ててないんですけどね。これはひどい。少しずつ星を増やしていこう。とりあえず3つ目の星です。マルチの報酬を受け取りましょう。アガネソンチャレンジへ暴力スクーデリア・キャメロン・グリッケンハウスカネックス。この車についてもう少し語ります。さっきので足りなかったのか。最高速も意外とある。それがこの車のポイント。ニトロなしでも360近く出る。これはデンドロより優れている。ニトロが少ないので防御に不安があるかもしれません。しかしながらこの車は誰にも触れられずに勝つのが理想。プラチナリーグなど使う場面を限定して逃げ切り勝利を目指しましょう。要するにツインターボ師匠。ロマンしかない。グランプリが終わりました。さっき見ましたけど。これは2回目なんだよな。どういうことだ？初回は1月開催、復刻は5月でした。復刻早くない？早いんだよ。今回はさらに鍵を手に入れた場合について紹介させていただきます。ご覧のように2000のトレードコインに変換されます。クラス A の鍵ともなると価値も高くなりますね。そうだよ。自動車修理工が作業しながら運転する車。ケン、どうにかしろ。そういえば車の下に潜る工具クリーパーって言うんですね。そのクリーパーで潜るような場所にドライバーが配置される不具合がありました。ちょっと何言ってるかわからない。言葉ではうまく説明できない。ダメみたいですね。以前ハントの対象だった体感が今では回収する側に。時代の流れを感じる。稲妻フラッシュフラッシュフラッシュ。スターアップ工事完了です。成し遂げたぜ。余談ですがインフィニティというのは日産の国内展開している高級車ブランド。ホンダのアキラ、トヨタのレクサスみたいなものでしょうか。多分そうだと思います。車の知識もガバガバじゃないか。そうだよ。インフィニティのスペル最後が間の気になる。イタリア語だとそうなるらしい。いろいろ勉強になりますが世の中の役に立つかは不明ですが、動画のネタになったので私の役に立ちました。なんという自己中。毎回頑張っている過去の自分を褒めたい。それは自画自賛っていうの。この車はどんな性能ですか？なんと言いましょうか、癖がなさすぎる。全ての性能が物足りない。しかしそれが技術の向上につながるか。インフィニティうまく乗れたら一人前。心の川柳いただきました。いよいよアガネソンの登場であります。そもそもアガネソンって何ですか？説明しよう。アガネソンとはスマホで翻訳に失敗した末路である。わからん。パッチノートを翻訳するとアガネソンになってしまった。なぜそうなる？それは翻訳したスマホに聞いていただきたい。まあパガーニとゾンダが混ざり合ったんでしょうね。全然納得いかないけど、これ以上話が進展する気もしない。お分かりいただけたかな？わかるか。これ以上は不毛だ。また紙の話してる。話を切り替えましてリレーパックの残念な例についてお話ししましょう。いつもであれば確定で設計図を得られますが、このようにパックを販売している場合要注意。4パックの時点ですでに怪しさを醸し出している。ぼったくりの予感。
出現率なんと 10% だ。4パックだと当たる気がしないんだけど。全くもって同感です。そしておそらく確定も保証されません。要するに750トークン払って設計図0枚もあり得るのです。このリレーパックはスルー推奨。ご理解いただけたでしょうか。丘の下。じゃけん今回は通常のパックを開けましょうね。同意せざるを得ない。こちらは900トークンですが設計図3枚は保証されます。どちらが得かな。もちろん心臓の方が頭に近いから上です。今そんな話してないから安心と信頼の 10%。 実績があるのは認める。よし、じゃあぶち込んでやるぜ。ボスお願いします。ヘミヘミコンピューターコズモレンジャー J9 タガネソン後藤暴力コズモレンジャー J9 オマージュイオタヘミヘミコンピュータータガネソン。これは夢か幻か。素晴らしいスタートが切れました。底引きでも星が増えます。いきなりワールカンタガネソンチャレンジャーライケンナオコマイパーイーテンスチャレンジャータガネソン。まさかの 20% 超えで工事完了です。いやー、こんなこともあるんですね。想定外の事態にかなり動揺しております。そらそうよ、40連ぐらいするつもりだった。さすがに後ろ向きすぎる。これまでの結果がそうさせるのさ。これで鍵が拾えたらよかったのですが、残念ながらガバ勢には無理でした。確実に鍵を得るために私は三つ星を目指します。手堅いね。マルチの報酬などで三つ星までは残り8枚。さっきのペースだと10連で終わるわね。エリーゼ福留孝介チャレンジャーラメボウワイライーテンスカマロー自分を売る。知ってた。ようやく私らしさが見えてきた。そんな個性は見せなくていいから。どうせ次も底引きだろうが。まだ終わらんよ。ライボー11カマロー異国情緒あふれる乗り物ホネックスサルテゼットフィアスクーデリアキャメロングリッケンハウスランエボフェニア予言的中。全くもって嬉しくない。こういう場面は設計図が出やすい。いきなりフェアレディ水素の音ケルビータールンガアイルトンアルフィエリグリフィスタガネソンこれが最初に来てたら1800トークン節約できたのだ。典型的なタラレバ思考。前回が出来すぎだったので確率が収束した感じですかね。出来すぎの時期が短すぎる。クズーンの時期が長いとも言える。今の方があるべき姿だったわ。これ以上育てるのはしんどいのでこれで勝ちたいところさん。他の車にトークンを使った方が有意義でしょう。確かにこれを育ててもというのはある。お、なんか珍しいパターン。カウントダウンが機能してね。残り時間0なら結果発表されてしかるべき。当たり前だよな。ようやく結果のお披露目です。画面左に表示されてましたけどね。見事に1位です。これが私の実力です。ラウンド3でスターアップを決意してそう。これが私の実力です。それじゃあ報酬いただきますか。いいぞこれ。はいカネックス俺だよ俺福留孝介この顔はクソ福留孝介俺だよ俺パパ申し訳ないが突然のパパは NG。 そもそもパパーって何なのよ。これがわからない。ではこの車について説明してください。例の加速番長の影響で過小評価されている感はあります。最高速はまず加速の84は優秀です。同時期の加速89のせいで霞んでしまいました。そうは言ってもハンドリングに難があるランク相応の車でしょう。最後は電子に開けたパックのあれを紹介。節々にどんでんイズムを感じる。メインが複数なので出現率は 20%。 当たりやすいが欲しいのが出るかはわからない。メインに外れはないから OK。 気楽に開けていこう。ゼットフィアエボーラケンナオコアポロエリーゼカイエン青山赤カマロポル GT3 チャレンジャートレム。海援青山とか誰もわからんだろう。彼らがきっかけでカイエン乗り手につながるから次で決めるぜ。カマロ赤カマロカストロ議長グラストエボーラライボー11ケンナオコホネックスグリフィス。はいじゃないが。次こそ見ていやがれ。ケイマンアイルトントレムマイバーホネックスアペルタカイエン青山ポル GT3 リーテンストレム。これは珍しい。2台同時に星が増えた。やりますね。それでは恒例の車の説明です。ハンドリングが無駄にありすぎる。もうちょいニトロに分けてやれそう言いたくなります。わかるま。加速はそれなりなので速度を維持しながら活路を見出したい。防御力に懸念あり。意外と乗りこなすのが難しそう。おお。続けざまに次の車の紹介であります。あ、彼ら
ボルシェ。数値上はバランスがいいように見えます。カイエン乗りてだけんどもこの加速は不十分だ。青山ってすっげえおしゃれだと思うんですけど、下段は何の話をしてるんだよ。リッグになれなかった話。あ、ほんま。ということで今回はこの辺にしときましょう。また10分超えちまったからな。青山に土地買うってやばいっすか。ご視聴ありがとうございました。